よいしょだ。ポリプロ。今日も京都でポリプロピレン、私ですよ。ということで、今回はですね、はい、こちら、台湾の、なんか、ドリンク、25元とか、そんぐらいのやつです。25元だから、125円とか、そんぐらいですね。なので、まあ、日本円と同じぐらいで買えるということで、実食、オープン。開けて思ったけど、この缶のとこちょっと丸み帯びてるね、ここ。はい。ストロー長すぎ。実食。すんげえさっぱりしたリンゴジュースって感じ。